海に浮かぶ巨大なクリスマスツリー、函館の金森倉庫群前で始まった函館クリスマスファンタジーです。高さ20メートルほどの道産トドマツがおよそ10万個の電球で彩られ、鮮やかに夜空に浮かび上がります。毎年来てました。花火が結構綺麗だった。感動しました。めっちゃ綺麗です。毎日午後6時から花火も打ち上げられ、来月25日まで行われます。